ちゃん手伝ってほしいことがあるんだけど。Oh, cleanse the bastard's curse. うわっ、ちいちゃん。ウィース。走ろうかなるか。どこまででもいい。精一杯でいいから走れ。可愛くない。ルナティックパートエンドかも。素敵なわけないじゃない。トリックオアトリート。何案内されたとこ。じゃあね。おじゃーん。チェックアウトは10時。非常口は2階を出て左、遊具室は1階の東、お風呂は夜1時まで。冷蔵庫に入ってるものは別料金。ちょっと何よ、やめなさいよ。残念。というわけで第1回西欧生徒会潜水大会優勝者はまなみちゃんに決定。親の声どころがもう誰よりも声を聞いている。これはあのですね、